誰だあんた。新しい常駐か。お茶です、どうぞ。おお、ではおい。ん、どうした。いえ、見たことない女が。ああ、そうだ、はじめにお父様が。よくない商売をして成り上がった。よくないって仇じゃないってこと。なんて男の嫁に。奥様、お茶。ごちそうさま。悪いね、急に仕事が立て込んで相手してやれなくて。いえ、私のことはお構いなく。そんな寂しいこと言うなよ。そろそろ落ち着くから。あの、旦那様はどんな商いをされてるんですか。何？俺のこともっと知りたくなった？妻として知っておいた方がいいかと。いろいろと手広くかな。建築業に不動産、それに製鉄工場をいくつか。そうですか。別に怪しいことなんて。表向きはね。やっぱり。じゃあ次は俺が質問。どうしてこの縁談を受けた。それは。気の強いあんたがお家のためとはいえすんなり承諾するとは思ってなかったんだけどな。そんな、気が強いなんて。何か企んでることでも。あ、そんなことないです。ありがたい限りです。ふん、それじゃあ覚悟を持って俺の女になったってことでいいんだ。女って、まあ、はい。そう、でも一応メガネは外しとくか。前みたいに壊されたら困るからな。息、どうやって。スレッパだ、旦那様、こういうことはこんな日の高いうちからすることでは。何、少女みたいなこと言って。はあ、そうなのか。当たり前です。じゃあ今後はその当たり前も俺に合わせて変えていかなきゃな。怖い、怖い。そうだ、逃げなくてもこのまま背中を見せれば終わりに。大丈夫だ。ちゃんと大切にするし、俺が幸せに。待って。全然覚悟してねえじゃねえか。そんなことなしないよ。嫌がってる女とするなんて情けないこと。どうしてあんな言葉を思い出して、何を期待して待ってって。せっかくの好機だったのに。あんたがその気になるまではしない。あんたが抱いてほしいって懇願してくるまでは。しません、懇願なんて。そんなはしたないこと。人を縁狂いみたいに。いいねそれ。相変わらず、なんて偉そうで、自信家で、傲慢で、強引で。今、もうしないって。これくらいは許せよ。あの頃の私は、彼の言葉をすぐに信じることはできなかったけど、今なら、私もくらいは言ってあげられるのに。